雪って俺究極に美しいと思ってるからさ、自然の中の雪の美しさプラスそこにライダーがライディングしてる一体感、自然とやっぱ人の究極の一体感っていうのを表現したくて撮り続けてます。日本で本当に雪の一番いいところに常にいたい。じゃあ明日何時にどこどこのゴンドラ乗り場ねとか、もう本当に遠足に行く前の子供みたいな感じのワクワク感、そういう楽しさは本当にある。さあ、ね、H ドロップ。僕が撮影しているライダーたちはみんなプロフェッショナル。ある程度斜面飛ばすだけ決めれば、あとはもう自分たちの持つ一番いいパフォーマンスをそこで、でそこのいい瞬間を僕はこう切り取るというさ。オッケー、いいじゃん、イエス、オッケーオッケー、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。本当つらいよ、重いカメラ持ってさ。で俺より元気なやつらと一緒に持ってんだからさ。太陽ってもう本当に最高のライティングだから、その一頭をどう使うか、自分がここからあそこまで移動するには大体どのぐらい時間かかる、雲が出ちゃう、いろんな要素があるから、そこら辺の先先先を読んで、こっち向きがいいんで、その光こっちの方が太陽の位置からいいし、あれの向こう側のこっち側とか。雪って白なんだけど、その白の中でもいろんな色がある。一つの白じゃなくて、その光の角度で雪は全然変わってくる。一緒にねえ、額に汗して山登って、でもやっぱそこにこう一体感生まれる。写真って平面じゃないですか。いかにこう立体感 3D を表現するかっていうと、やっぱカメラマンが動いて、ライダーに動いてもらって、その絶妙な角度でやっぱ撮影をする。そこで上がれ、いえ、OK、 なんじゃなんじゃ、綺麗だった。俺が楽しさを持って作品を残さなかったら、見てる人は絶対感動してもらえないと思うんだ。一本撮って本当にイエーイってこうハイタッチが出るようなさ、そういう瞬間があって、それがまたやめられなくてさ、まあ俺みんなに言われるんだけど、すげえいいのが撮れた瞬間、オッケーってすごい大きな声でさ叫べば叫ぶ、トーンが高くなれば高くなるほどいい作品が生まれてるっていう、そのオッケーがみんな聞きたいし、俺もオッケーって叫びたいし、そのオッケーが叫びたくてやってんのかな。ありがとう。ありがとうございました。うん。なかなか。大丈夫ですか。やめらんないっすね。やめらんないっすよ。本当死ぬまでやめらんねえな、本当にもう。